上兵たちが揃いました。出陣の前に陛下からお言葉がある。皆心して聞け。先代女王が見まかられてから皆いろいろと不安もあったでしょう。よく今日まで私を信じついてきてくれました。我ら精霊は保存を糧に天より名を借りて大地を紡ぎます。大地の実りは我らあってこそ。大地の恵みなくして人は生きられない。魔王は摂理に背いたのだ。保存は血で怪我し力ずくで大地を犯さんとしている。震えるほどの大地の怒りを皆も身内に感じているはず。恐れることはない。母より受け継いだこの弓に続け。新たな力を得た魔弾は誤たず魔王の邪眼を打ち砕く。このコルドロンの血で戦いに倒れ名を天に返した母と兄弟たちの祈りが盾となって我らを守ろう。今こそ大釜を奪い返し思い上がった魔王に大地の鉄槌を下す時、我ら精霊の皆に大地の祝福あれ。あメルセデス様、立派に成長なされた。さながら先代女王を眼前に眺める思いですぞ。お母様とは違うわ。私震えている。憎しみよりも恐怖が勝るの。母の命を奪った恐ろしい敵が近くにいると思うとこの胸の内にいくつもの心臓が高鳴っている。でも始まってしまった。私の戦いが。イングベイ、きっとやり遂げるわ。おう、腹に据えかねるのは重々承知。しかし敵軍が優勢、これは事実。退却しろというのか、コシルケメ。臆病者の目には敵は常に大軍に見えるものよ。さあ続け。ラグナ・ネイブルの将兵らしく命を捨てて戦え。その身を投げ打って活路を作れ。これはこれは、お前が女王の娘か。正気が向こうから飛び込んできたわ。魔王大覚悟しろ。ただ女王の無念を、わしに傷をつけたければ四五部隊ほどけしかけるんだな。どうした、来るのか。震えているではないか。舐められたものだな。お前のような小娘が世に歯向かうとは。子供とて容赦はせんぞ。すぐにエルファリアの後を追わせてやる。その下でお母様の名を汚すな。お前なんか、お前なんか。今度は泣き出しよ。下を向いてはダメ。お母様に言われた通り相手を見据えるのよ。弓よ、ビブラムよ、力を貸して。子供相手に苦戦とは、我が軍の質も落ちたものよ。だがこの戦いもこれで終わりだ。
最強のサイファーがそんなちっぽけな弓にやられるとは。やりましたな、女王。とどめを、メルセデス様。あれほど恐ろしく見えた姿も今は処刑を待つ哀れな老人に見える。お母様の恨みを一打ちで晴らすこともたやすいけれど、死ねば英雄扱い。お前たちの期待に沿う気はありません。そうしたところで次に控える者がホルドロンを狙うだけ。さあ選ぶのです。お前が今後一切私の前に現れることなく、我らの血を犯すことなく北の大地に引きこもると誓うなら、命までは取らない。死を選ぶというなら、このままお前の国に攻め上り、死を得た後も多くのものを失いましょう。誓いなさい、オーダイ。誓え！誓おう。得意の虚言は聞かないわ。これほどの恥辱で命を長らえながら立てた誓いをも破れば、臣民の誇りも消え去ろう。そこのワルキューレ、お前が証人よ。この方を全軍に伝えなさい。行け。かつての魔王よ、コルドロンを操る指輪を置いてお前の軍隊と去るがいい。立てた誓いを命尽きるまで違えぬように。名前を聞こう、リングフォールドの女王。エルファリアの娘、メルセデス。私がある限り、マダンはお前を狙っていることを忘れるな。我らの宝がこうして手に戻り、長く続いた苦難の日々も今終わりました。再び平穏が訪れることを約束しましょう。コルドロに十分な警備を配しなさい。そして我らに勝利をもたらした戦死者たちの祈りを。見事なご采配ぶり。王大尉さえも手玉に取りなされた。留飲が下がりましたぞ。彼らの気質を考えますれば、見事な政治的ご判断でございます。兵たちの目をご覧になりましたか。もうメルセデス様を侮る者はおりません。胸を張って凱旋なさい。あなた様は本当の女王になられた。